い、それでは時間になりましたので、セッション1の B ファイナンスのセッションをやらせていただきたいと思います。モデレーター私野村と申しまして、イギリスの、ベンチャーキャピタルプライベートエクイティファンドで、リニューアブルエナジーを含めたローカーボンの方を2002年からずっと投資している、ファンドマネージャーをやっております。一応流れとしては、ファイナンスは、大きな流れとして、今ファイナンス、リニューアブルエナジーの特に、ウィンドセクターで今までのこのカレントステータスを含めて現状認識並びに今までどうなって発展してきたかということを、隣のスティーブの方からまずプレゼンテーションさせていただきまして、世界のウィンドの動向と、そのファイナンスの状況をはじめに言わせていた、お話しさせていただくと、その後に堀さんの方からですね、日本のウィンドのセクターがどうなっているか、それに伴うファイナンスがどうなっているかというのを話していただき、そこに続いてスペシャルセクターの後に IFC の方からダナ・デイナの方に、金融プロダクトの方の話並びに ADB のアニューの方からアジアディベロップメントバンクからのまだファイナンスの方の話と大きく入っていきまして、そしてその後に WEF の方のブスパの方からイノベーションファイナンスとチャタムハウスの方からさらにファイナンスを大きな枠で捉えて見ていくと、で最後に日本の方から CSR を含めたファイナンスの在り方と現状と流れをということで、スペシフィックセクターからだんだん広げてブロードに最後抜けていって、最後に自然エネルギー財団のしてのファイナンスの在り方、どのようなことはどのような役割が自然エネルギー財源ができるかどうかと、そういうのをファイナンスを絡めながらちょっと探っていくようなセッションにしたいと思います。でまずは、ウィンドセクターの方からスティーブと堀さんの方にプレゼンいただきまして、一回そこで切って Q&A させていただいて、スペシフィックセクターから広げていくというような形で入っていきますので、よろしくお願いします。それではスティーブ。Can I get my slides, please? 私のスライドを出していただけますでしょうか。お願いします。ご担当の方お願いします。Oh, you have... Well, there's Dana. あ、これはデイナさんのですか。I saw it there. There we go. Yeah, just a few slides. たくさんのスライドはございません。Are you going to control them from there, or should I? そこからコントロールするんですか。それとも私の方が先を移って私が操作した方がよろしいでしょうか。じゃあ私の方が操作いたします。ちょっと場所を変えます。Pretend that's a full screen, and that little number on the right is going to come zipping up at you when I present the thing. But I think the point here, these annual investments, total investments in clean energy as tracked by Bloomberg New Energy Finance over the course of the last 6 or 7 years, and what and now it's gone completely. And it's back. Okay.ちょっとスライドがちょっとトラブっておりますが、大きくなりませんが、いいですね。はい。No one can actually say that renewable energy is a small marginal part of energy investments. I mean, these investments in 2010 represent somewhere in the vicinity of 40% of total energy sector investments. And a unique characteristic of this sector is that it was one of the few that didn't in fact go down after the financial crisis in 2008.Growth was much slower than it had been in previous years, but it did not, in fact, go down. And now, can I go back to the slideshow? It's only that one graphic that it doesn't like. There we go. But something fundamental has changed in the nature of the investments and also their location. And this applies not only to the wind sector, but across the renewable energy sector, is that after 2008, where
up until and through 2008, or through September of 2008, a very large percentage of the asset built in both wind and solar was financed on a project basis by commercial banks. That more or less disappeared, at least in the OECD, for 6, 9, 12 months, and in some places it still hasn't come back. So there's been a much larger role for public finance in financing projects, in particularly the OECD, but around the world. And at the same time, that signaled a dramatic increase in investments in China, in India, in Brazil, and elsewhere, such that at least in the wind sector for 2010, for the first time, the majority of investments were outside of the OECD. And that's a trend which is very likely to continue. I like this graphic from Bloomberg because it tracks the wind sector investment, starting off in the Americas, in the US primarily in the early 80s, moving across to the left part of the triangle, which is Europe, with a slight shear vector as India gets into the game in the early part of the 90s, moving back towards being dominated by Europe at the end of the 90s and through the early part of 2000, and then a dramatic move towards Asia and Oceania, primarily Asia, in the latter part of the previous decade. And if we extrapolate those numbers for 2011, the way it looks right now, they will continue heading basically north. Here's the same information presented numerically where you see the majority of the investment for the first time in across the clean energy sector outside of the OECD. I think even here in this collection of renewable energy enthusiasts and policymakers and prototypes of the 政策立案者などもこのような点では、ずっと見てるかと思いますが、まだまだその再生エネルギーをその施設を建設するのは高すぎるコストがかかりすぎるというような話が聞こえてしまうのでございます。これはどうかなと思うのでございます。技術によってそういうことが本当かもしれませんけれど、少なくともフィールドの数字なんでございますが、もちろん他の要因もいろいろあるわけでございますが、もちろん他の要因もいろいろあるわけでございますが、しかしながら多くの市場におきましては最も安価な新しい電力発電ソースといいますのは風力でございます。ヨーロッパとか他の国々においてそういうことではないんですけれど、スウェーデンとかも例外的にあるんですけれど、ただ世界全体のトレンドといたしましては風力エネルギーは非常に有望なものということでございます。で、これは過去6年、6ヶ月でございますが、しかしながら風力発電を、うまく利用するためには、やっぱりそのある程度の風の力が必要でありますし、やっぱり50%ぐらい少なくても吹いてなきゃいけないということなのでございますが、それは場所によってそういう条件は過去できないわけでございます。しかしながら先ほど申しましたように、やっぱり多くの政策に関わる方たちがその再生エネルギーをコストが高いということは言うんですけれど、風力に関してはそれはありません。 グリーンパワーインベストメントの堀と申します。まず、風力の日本の風力ということなんですけれども、このペーパーにもありますようにですね、経産省が最近発表したこれ机上の数値なんですけれども、オンショアで280ギガワット、 それは28万メガワットということですね。それからオフショアでですね、1600ギガワットと。
まあ、非常にそのアグレッシブな数字が出てるわけですけれども、まあ、実際に日本というのはですね、これができるかどうかというのは具体的にプロジェクトを作るという意味で非常にまあ簡単にはできないと。でやっとですね、国会でそのフィードインタリフに近づくその法案が通ったわけなんですけれども、まずこう必要なのは、フィードインタリフと。でこれ日本のですね風というのはそんなに世界で比べるとで良くないんですね。私自身は1980年代からアメリカ、イギリス、スペイン、イタリア、それから日本ですね。で現在はフランス、ベルギー、スウェーデン、ポーランド、ブルガリアというところで今やってるんですけれども、そんなにですね比べてその風が良くないと。それは建設費もですね、結構山があってですね道も狭いということから通常の2割ぐらい余分にかかりますんですね、まあ、平均的にプロジェクトによって違うんですけども平均的にそういうところです。したがってまあこのフィードインタリフがですねどのように決まるかというのは非常にまあ大事なポイントです。それからですねその目標値が非常にまあ日本の場合少ないと。よその国は10倍ぐらいほど言ってますのに、まあ、日本は 1% 1回いかないかと。そういうその再生可能エネルギーはですね大型の水力を別にしますと、まあ、そういう中においてですね、この目標値というのは非常に大事だと。それからそのプライオリティアクセス、まあ、優先接続というんですが、もう昨日からいろいろ議論があるように実際にその送電線の容量は取れるかどうかというのもこれもスティールですねブラックボックスに近くて、まあ、非常にこれも解決しなきゃならない問題であると。それからまあディレギュレーションというんですか、まあ、規制緩和ですね、土地とかそういうものを実際に浮力発電あるいは再生可能エネルギーをするについてのですねまだまだ規制がたくさんあると。でこういう問題があるんですけれども、そのもう一つですね、まあ、大事な、まあ、本日のこの課題なんですけども、ファイナンスということが日本ではですねなかなかピュアなプロジェクトファイナンスというものがあまり組まれていないと。今まではですね、まあ、その一つはやはりこうフィードインタリフがないということもあるんですけれども、なかなかですねその日本では風力がそれほど、あれは風力だけじゃないと思うんです、太陽光はやっと言われておりますけれども、そんなにですね銀行の人たちお金を出す人たちの魅力にですね、欠けるというんですかね、なかなかそのこうアペタイトがですね来るようなプロジェクトあるいはそういうその政策というものがなされてなかったということがその状況です。でまあ、いろいろそのファイナンス難しいという中でですねイクイティのお金それからデッドのお金と、まあ、2つに分かれるんですが、まあ、特に日本においては大会社以外ですね、なかなかそのファイナンスが蘇生できないということから、まあ、非常に先ほどの課題という点に関してはですねイクイティのお金をどういうふうにその作るかということでですね、非常にまあ大きな課題なんですけれども、現在ちょっと私どもの会社で、ポーランドで、160メガワットというんですが約400億弱の風力発電を最終段階に今来てるんですけれども、一応ファイナンスをですね、ぜひ日本で考えておきたいと考えてほしいと思うのはですね公的なお金、これはですね、具体的にはマルガリータという言葉でちょっとなかなか要するにね公的機関 EIB とか KFW とかそういうところが6、7社集まってですね 1.5 ビリオンのですね、ユーロですねのお金をその作ろうとしていると。でそれがですね 20% 以下ぐらいのマイノリティでですね参加すると。
それによって銀行もあこういう公的機関が出すプロジェクトだからということでですね、そういうような動きになっていると。次の。でもう一つそのイクイティのお金でですね、これはそのまだないんですけれどもなんとか日本でこう作り上げたら非常に、その大きな展開が期待できると思うのはいわゆる1400兆と言われるですね、一般投資家のお金あるいは機関投資家のお金とかそういうお金をですね、風力発電あるいは再生可能に持っていくとで不動産でまあリートというのがありますけれどもそのリートのですねネクストジェネレーションのプロダクトということでですね、その東証にこういう会社自体じゃなくてプロジェクトの集合体がですね上場すると、まあ日本にはないんですけどもね、まあ、そういうようなことによってできるだけ多くのその方が参加すると。で風力というのは基本的にはロングタームのその PPA があると、まあ、売電契約書ですねがあるということと、その燃料がそのノーコストフリーオブチャージだと。いうことそれがまあ半永久的に、続くという観点から非常にリスクの少ないその商品なわけなんですね。でこれをなんとかですね、そういうプロジェクトの集合体キャッシュフローを東証に上場するということで、現在の A とか B とか C とかいう会社じゃなくてですね、まあ、こぞって多くのその一般投資家も含めて機関もちろん機関投資家もそうなんですがそういうようなそのリニューアルエナジーインベストメントトラスト、まあ、リートのですね次のそういう商品にやるということが非常に大きなその、まあ、土台というんですかね、そういうものができるというふうに考えております。以上です。どうもありがとうございます。ありがとうございます。じゃあここで一回Q&A もしありましたらインタラクティブにやらせていただきたいと思うんですが、まあ、スティーブはもう皆さんよくご存知の、大変有名な人ですね、まあ、こういう機会にぜひQ&A ありましたら、まあ、堀さんスティーブに、質問していただければと思います。どなたかいらっしゃいますでしょうか。じゃあ、前の男性の方お願いします。ソロビストって太陽光発電の専門誌 の川添といいますけども、ちょっとそのファイナンスでちょっと基本的なことなんですけども、まあ、ファイナンスで、まあ、金融機関等が、まあ、お金を貸す場合にですね、まあ、風力発電、まあ、再生可能エネルギー、まあ、確かにリスクが低いと思うんですけども、まあ、例えばその今回、まあ、日本でも起きたこういった大震災等でですね、その設備そのものがですね損壊するといった、まあ、こういったまあ保険的な部分ですけども、こういったことについてはどこがこう保証してですね、どういうような仕組みでその巨額のお金がこう動くような形になってくるか、ちょっとそのあたり、まあ、基本的なことなんですけども、まあ、海外ではどうなっているのか、まあ、あるいは日本国内で、まあ、これからそういった大きなプロジェクトファイナンスみたいなものができていくときに、そういったその保険との関係というかですね、そのあたりどういう保証体制になっているのかって、その辺をお伺いしたいです。My colleagues from the そうですね、Wind Energy and Wind Power 日本の、ウィンドパワーとかウィンドエネルギーの方たち同僚の方たちがもっと、お話してくれると思いますが、3月11日 の、 震災の時にはその、風力発電所は全然大丈夫だったのでございます、まあ壊滅的な、状態にならなかったということでございます。だから日本ではその風力、ウィンドファームというのはやはりその地震対策をしておりますので、より価格が高いのではないかと思います、外国に比べますと。しかしながらちゃんときちんと、まあ、ちゃんと大丈夫だったわけでございます。そう言いましてもやっぱりその震源地の真上にあったとしましたら、それでやっぱり倒れる、壊れるということはあるかもしれません。しかしながら世界各地におきましてそのようなその保険
制度があるわけでございます、まあ、あの発電所そのものに何か、ダメージがあったとき、まあ、そういうものをカバーするような契約というのは、ちゃんと、まあ、契約書があるわけです。日本 の, その保険状況、についてはあまりよく分かりません、まあ、私よりここにいらっしゃるほとんどの方たちがその地震のことについて詳しいんじゃないかと思います。今回のですね、地震で具体的にどうかというのは正直言いましてわからないんですけども、結論的にはですね、地震で問題になった風力発電はないと思います。今回はそれで、例えばサンフランシスコでマグニチュード8ぐらいの大地震があったんですかね、ちょうど私、66本ぐらいあのユニットぐらいその向こうでですね、立ててオンしてたんですけど、その時も問題ないんですね。でむしろ風の方がですね、まあ、120マイルパーアワーですかねぐらいのですね基礎工事をやりますのでですね、地震よりもが起きたからといってですね、その問題にはならないというのは基本的な設計になっておりますね。ただ保険でですね、今例えば津波でも今回ですね問題になってもありませんけれども、なった場合にはどうかというのはですね、両立は上がるでしょうけれども、基本的にはその災害の保険というのはございます。ではもう一人一方お願いします。すいません、スティーブに質問なんですけれども、日本ではその風力、まあ、太陽光もそうなんですけれども、系統対策、系統連携をしっかりするためのコストが非常にかかるので、風力はいつまでたっても高いというような議論になります。先ほどのもう競争力がある、むしろコストは逆転、石炭と加えても比べても逆転しているというような状況は、その系統の強化あるいは安定化というようなことも含めてなんでしょうか。日本の系統連携のコストが非常にかかるから高いんだという議論に対して、ちょっとスティーブさんのお考えと海外の状況をお聞かせいただけたらと思います。そういうようなコストの話、数字ということなんですが、やっぱりそれはそれ各地域においていろいろ条件があるかと思います。特にブルームバーグのスライドをお見せしたのでございます、まあ、石炭とその風力の比較があったのでございますが、そのどこに世界のどこに位置しているかによって全然数字が変わるというわけでございます。でもその連結グリッドの連結ということでございますが、これはやっぱりその規制当局が決めることではないかと思います。前のセッションでこういう話も出たわけで、福井さんがお話ししたのでございますが、ドイツの方ではやはりその節約するためにはあんまりお金かからないようにいろいろ政府が政策を打ち出しているわけでございます。私は日本のことそんなに詳しく分かりませんが、やはりその電力が独占的な事業をやっているわけでございますので、そして総発電両方とも完全に握っているということでございますので、やはりそのグリッドへのアクセスが非常に高くなるためにそういうようなその制度を設定しているわけでございます。つまり今既存の彼たちの投資が無駄にならないよう、他のその代替エネルギーの生産者がなかなか安価にグリッドに接続できないような制度を作っているのではないかと思います。つまりこういういろんな機能を分離しないとフェアアクセスということは可能にならないと思います。やはりそのいろんな技術がその同じ競争条件でコンピュータできるような状況を作らなきゃいけないわけでございます。やっぱりその何がその安価になるのかということには、やはり制度設計によるものだと思います。フランスにおきましても、あちらではやっぱりグリッドは完全にその政府が独占しておりますので、今まではその原子力が一番安価であるという話があったのでございますけれど、いろんな数字が出ておりますので、これは実はそうじゃないというのが分かってきたわけでございます。日本においても同じような動きが出てきていると思います。まあ、透明性、その各技術においてのその本当のコストは何であるかということに関しましての透明性を確保するというのはとても重要だと思います。そう、本当に透明性を確保できたら、その新エネルギーは非常に有望なものと分かると思います。ちょっと今ですね、系統連携が高いという言い方をなさったですけれど、
世界中ですね、系統連携がどこが高いとか安いとあまり変わらないですね。ただ系統連携の容量を取るのは難しいかどうかということが問題でですね、その金額が高いとか安いってことではないんですね。他にいらっしゃいますでしょうか。それでは金融、ADB、IFC に移る前に堀さんにちょっと私から簡単な質問だけちょっとさせていただきたいんですけれども、御社は今まで、ケーススタディなんですけれども、どのようにファイナンスをいくらされて今どれだけの発電キャパシティを持ったのかという、簡単な歴史みたいなのをこう1分ぐらいで例みたいにして、いくらどこから集めてとか、エクイティとか銀行借り入れとかで、今何メガワットまで来たかというような、そんな歴史をちょっと簡単にケーススタディとしてワイワイに見せていただくこと、差し支えない範囲でお願いできますか。簡単に申しますとですね、今まで私1986年から風力発電をまずアメリカでやって、先ほど言いました、アメリカ、イギリス、イタリア、スペインでやって日本に帰ってきたんですね。全部でそうですね、1500メガワットぐらい、その本数にすると2500本ぐらいの風力発電をしてきてますけれどね、基本的には 100% 近くですね、いわゆるプロジェクトファイナンスですね。でエクイティというのはだいたい 25% ぐらいが、私今当面とユーラスということをずっと会社経営という面ではやってきたんですけれども、25% ぐらいはイクイティは自分のお金と、あとの 75% はですね、基本的にプロジェクトファイナンスでやるということですね。額にして、仮に2004兆円ぐらいになるんですかね、2000メガワットとなると約4兆円ぐらいになりますかね。一つ桁が違いますか。いや、そうですね。ありがとうございます。こんなイメージでファイナンスが一つのケーススタディという形で皆さんイメージできたのかなと思いまして、そのイメージの上にここでまさに、パブリックディベロップ、開発金融の、言うともいえる IFC と ADB のダナとアニルの方にまたプレゼンの方をお願いして、このままつなげていきたいと思います。Thank you very much.So I come back to the floor again, this time talking very briefly about financing. Financing, renewable energy についてでありますが、saying that Asian Development Bank lends money only to developing member countries, so it will not have. ですから、ADB に関しまして、この日本、そしてまた日本は非常に、エスタブリッシュしたこの、ファイナンス市場がございますので、そしてまたそれが、必要な、形で提供されているわけなんですけれども、ADB におきましてはこの非常に似た状況であるということであります。これはこの民間部門、そしてまたこの公共部門でありますが、やはり政府が保証を行う、あるいは保証がないというものもございます。ですからそれに加えてまたグラント、助成金のようなものもございます。これはこの利益を毎年取り分けておいて、そしてそれを使って能力構築のために使うとか、こういったことを行うわけです。そしてまた能力構築だけじゃなくて、提言活動、提唱活動、アドボカシーなどについても使われるわけであります。そしてまた技術協力の金額、例えば3億ドルも必要じゃないということであれば、それをエネルギー部門に振り分けるということがあります。そしてまたこの再生可能エネルギーに対するプロジェクトもあるわけなんですが、具体的なオペレーションということで非常に興味深いものもあります。午前中、エネルギー効率が非常に重要だと、つまりこの炭素排出を減らすためにはこの技術の進展が必要、重要であるという話をしたわけなんですが、
またこのアセット資産を作り上げるということ、そしてそれによってこのローンを返済するということがあるわけなんですが、例えばこのクレジットという形、あるいは運転資本という形で利用するということがありますが、2年前のプロジェクトがあったわけなんですが、この1億ドルの施設を作ったわけなんですけれども、これはアセットマネジメント会社がその管理のためにフィーを要求したと。そしてまたグアンのこれ中国の広東でございますけれども、それに対して支払いを求められたということなんですが、これをだいたい3年5年以内にこの払い戻さなきゃいけないということだったんですが、しかしそれは ADB にお金は戻るのではなく、その管理会社が ADB に対しまして、この12年、14年、15年かけて1億ドル払い戻すということなんですが、これどういうことかと言いますと、このお金、資金をロールオーバーしていくということが可能になるわけなんです。そしてまた技術的な方たち、技術関係者にはエネルギー省エネということを考えるわけなんですが、やはりこの銀行側としましては、この貸し出しのリスクをどのように減らすかということを考えるわけです。ですから2つの異なった組織が必要、そしてまた2つの異なった人々が異なった役割を果たさなければならないということなんです。で、例えば助成金、これはでもって例えばローン この査定を行うような事務所を作るということも行われます。そしてまたこのプロジェクトが終了した後は、きちんとエネルギー効率がの改善が図られたかどうかということにつきましても、きちんとこの確認をするという作業が必要になります。そしてもう一つ、この再生可能エネルギーに関しましては、やはりリスクアセスメントモデルが必要なんです。これは従来型のものとは違ったリスクアセスメントが必要なんです。つまりこの今までのリスクアセスメントは、この再生可能エネルギーには適用しないというわけですから、本当にきちんとこの再生可能エネルギー、自然エネルギーにお金が投入される前に、この 2,3 年の間にきちんとそういったアセスメントのシステムを考えなければならないと思います。So Dana, morning, please. Could you load the slides, please? Yeah. Thank you. I want to thank the organizers. ありがとうございます。はじめは、この素晴らしい、重要な、会議に、組織、運営委員会の形に御礼を申し上げたいと思います。私の自己紹介などございますが、やはり多くの国々からの、貢献がありまして仕事を進めているわけでございます。日本での仕事は直接はあまりしておりませんが、日本の企業が海外で仕事をするときには我々も協力させていただいているわけでございます。そしてまた孫様が他の国々で、特に東アジア、南アジアにおきまして、新しいそのクリーンエネルギーのそのプロジェクトの立ち上げにも参加させていただいております。これはスティーブさんが話したこととちょっと似ているわけでございますが、やっぱり今のクリーンエネルギーの投資は、やっぱりその途上国、新興国、アジア、中国、インドが特に目立っているわけでございますが、そういう国々で投資額が増えているということでございます。 50%、クリーンエネルギーへの投資の 50% 以上がこの地域においてございますということでございます。私は特にそのクリーンエネルギーの分野におきまして、最も大きな分野、つまりその再生エネルギーの分野で仕事しているわけでございます。また多くの国々におきましては、そのプライベートファイナンスが非常に顕著に現れてきております。中東などにこのようなトレンドが途上国に見れたわけなんでございますが、新興国で見れたわけでございますが、こういうようなプライベートファイナンスが大きな役割を果たすためには、いくつかの条件が整ってなければいけないということであります。これはエネルギーセクターについて申し上げられますし、特にその再生エネルギーに関しましてこれは言えることだと思います。次のスライドでございますが、
その規制制度を、支援してくれるかどうかというのがとても重要なことであります。つまりこれ FIT フィーディングタリフからそのポートフォリオの基準、入札などなどがすべてこの自然エネルギーへの投資に大きく影響するわけでございます。それぞれの役割は異なるわけでございますが、それによってマーケットプレイヤーがどのぐらい参加するのか、どのぐらい増えるのかが決まるわけであります。確かにこの過去数年間におきまして、再生エネルギーの設備の機器などの価格が下がっているわけなんでございますが、しかしながらやはりその投資を進めるためには、やはりその規制枠組みというのが非常によく整ってないといけないと言えるかと思います。次のスライドでございます。これは飛ばしてもいいのではないかと思います。もう他のセッションで話していると思います。じゃあどのくらいの、そのファイナンスが、可能であるかということでございますが、デッド、長期のデッド、またエクイティ、そしてエクイティに似ているような、疑似エクイティと言いますでしょうか。そしてまた、炭素ファイナンス、などいろんなものを提供しているわけでございます。でこのスライドにおきましては、このエネルギー、そしてまた再生エネルギーにおきましては、どのようなその資金調達が可能かということを表しているわけでございます。ですので我々は再生エネルギーにおきましては、非常に大規模なものが増えているわけであります。ですのでやはりその市場への状況条件が整っておれば、そしてその規制の枠組みがきちんと整っておれば、多くの投資がこの分野が期待できるということであります。そしてチリのプロジェクトについてちょっとお話をしたいんでございますが、これは、ギアリングは 75% だとございますが、デッドとエクイティが半分半分ということだったわけでございます。いろんなその比率が可能であるということでございます。さらに我々はその金融仲介者、例えばその銀行などを通して仕事しております。他の金融機関とも協力しております。次のスライド。さらに我々は PE ファンドとも結構協力しております。例えば今日 の、 そのモデレーター司会者が中国で進めているようなプロジェクトに参加しております。1億5000万ドルの、最近の大きなプロジェクトも、終えたわけでございます。カーボンファシリティというものの大きなものをローンチしたばかりでございます。でありますので、非常に早く駆け足だったのでございますが、ここで申し上げたいことは、やっぱりファイナンスにおきまして、非常に多様なものがあるということでございます。初期投資のベンチャーキャピタルから、あるいは、従来 の、 プロジェクトファイナンス、また企業、あるいは金融機関、機関投資家、あるいは保険会社、あるいは政府系ファンドとかが投資家になるというような、いろんな形があるわけでございます。その権益を分ける、あるいは ADB も行っております。いろんなスキームなどがあります。本当に駆け足だったのでございますが、ありがとうございました。ありがとうございました。まさに開発金融の代表ともいえるこのお二方の2つの銀行、この場に来てらっしゃいますので、もし質問等ありましたら、せっかくの機会ですので。Dana, this is a question about, これはカーボンファイナンスでございますけれども、ネフコなどがカーボンギャランティープロダクトというものを作ろうとしたんですが、2016年流行以降はちょっとリスクが多すぎるというようなことが言われたんですが、このカーボンファイナンスについて少しお話をしていただけますか。このカーボンファイナンスについて多くの経験を積んできております。中には CERわれわれが直接ファイナンスしたプロジェクトからの CR に関するものもございます。ですので、
我々のプロジェクトから来るクレジットと関連するようなこともございますし、まあ通常のその契約、カーボンファイナンスビジネスの通常の契約もございます。さらに申し上げたいことなのでございますが、2012年以降ということですが、 CR はますます多くの価値が多くの価値を持つのではないかと思います。ですので、まあ投機的な要素が出てくるかもしれませんが、フロープライスにおきましては、今その市場での見えるフロープライスに比べますと、カーボンファイナンス、IFCR、我々の自分たちのお金も投資しているわけなんでございますが、つまりフロープライスを上回るようなものが期待できるのではないかというふうに思っております。それが基本的な原則でございます。考えでございます。じゃあそちらの女性の方お願いします。I have a question to Mr. Dana. Dana さんに質問です。どのように途上国のこのリニューアブルプロジェクトに対して投資を行うのか、何か基準はあるんでしょうか。先ほどカーボンファイナンスおっしゃいましたけれども、 CDM も使われるんですか、そのための基準として。そうですね、基本的な基準を設けております各プロジェクトにおきまして、皮肉に、こういうようなその、こういうようなその投資原則というのを我々が作ったわけでございます。例えばその社会的な影響などに関するそのいろんな基準があるわけでございます。今その開発関係の金融機関、あるいはその商業銀行も我々が設けたようなその基準において、そういうような基準も導入してくれているわけでございます。しかしながら我々はさらに厳しい基準を設けております。例えばそのコーポレートガバナンスに関しまして、あるいはそのインテグリティに関する課題、またそのデューディリジェンスが十分であるかどうか、それはプロジェクトの前において厳しいデューディリジェンスを行うわけでございます。我々はやっぱりその再生エネルギーをその支援するために重要なことだと思っておりますが、バイオマスのいくつかの技術を除いてカーボンクレディットの価値だけでは経済的に採算が取れないようなものを推進する理由にはならないと思います。つまり CDM のファイナンスも結構我々しております。カーボンファイナンスとして認められるようなものであれば、結構そういうようなプロジェクトもファイナンスしております。よろしいですか。他にいらっしゃいますか。数多くのファイナンシングについてお話をされたわけなんですけれども、大規模なファイナンシング、最後に見せてくださったというのはコペンハーゲン 50% のファイナンシングは、これは4万人の人たちがこれは、協同組合として、この所有をするということになったわけなんですが、こういった民間の方が関わるということなんですが、これは年金基金であるとか、あるいは非常に大規模な基金でもって行うことはできると思うんですけれども、個々人が努力をして、この誰かが組織を作って実施するということができている、行っているわけなんですけれども、やはりこのような開発に人々が責任を持つやり方が非常に重要なやり方だと思います。やはりこのファイナンシングには人間が関わると、そしてまたそれぞれの世帯におきまして、実際にどれだけの投資ができるのかということを考えるわけなんですが、この企業が投資するよりもこのようなこの個々人が投資をするということも可能だと思うんです。ですから大企業が行う、そしてまた個々人が行うという、このようなことというのはどう思われますか。ありがとうございます。今おっしゃったことっていうのは、そうですね、ちょっとこの
まあ、ちょっと私が話した話とは少し、まあ、別のものだと思うんです。つまりどうしても電気にアクセスできない人たちが、まあ、非常に数多くいらっしゃるわけなんです。で、助成金のレベルでもって我々は行うと。しかしながらそうなりますとどうしてもこの資金を供与することができない、まあ、銀行から借りることができないという状態です。そしてまたこのモンゴルでもそうですし、そしてまたこのいわゆるシングルフェイスラインというものがあるわけなんですが、例えば1万人の人しか住んでいないようなところがあり、そしてまたまず最初にそういったところにこの電気を提供するというんですが、これはあくまでもグラント、まあ、助成金などで行うということで、なかなか草の根の人たちが投資をして行うということはできないわけですね。やはりまあ NGO の方がこういったことはうまくできるんじゃないでしょうか。そしてまた我々としましてはパートナーシップを組む、そしてこういったいい提案が出される、そしてまたそれに対して融資が可能かどうかということを銀行側は考えるわけです。そして、まあ、既存のプロジェクトが、まあ、例えば国にあるということになったとしましょう。そうしますと そのファイナンシングの、まあ、必要なものがどのぐらいかということを、このディテールに落とし込んでいくわけなんです。しかしながら、まあ、今おっしゃったことというのは非常に大きな問題だと思うんですが、なかなかコミュニティにそのまま依存するということは難しいと思います。しかし、やはり、まあ、この地元の、まあ、団体、まあ、地元におきまして何らかの機関を作ると。そして、まあ、株主、そしてまたドナーがやはりこのような問題についてきちんと取り組みたいと思っているんです。つまり、この全くアクセスができない、電力にアクセスできない人がいるということは非常に問題だということは、もう我々は考えているわけです。まあ、デンマークでやってたことというのはインドネシアで、例えばアジアなどにおきまして、これがまた同じようなことができるかと言いますと、やはりローカルの NGO も考えていることだと思いますし、それをさらに醸成しようと考えていることだと思います。我々の見方といたしましては、いくつかあるかと思います。例えばその小さな投資額、地域の方たちと協力するということもあります。インドではこういうようなものが最近あったわけです。小さなエクティ、投資25万ドルぐらいだったと思うのですが、これ数年前投資したわけでございます。これは今までは IFC はこのような小規模なものは考えもしなかったと思うのでございます。しかしながらこれはバイオマガス その地域 その電力供給のために立ち上げたプロジェクトでございます。最も貧困、貧しいインドの州のために行われたものでございますが、まあ、これ非常に小規模のものと、これは個人企業家と協力する、コミュニティにも参加してもらう、というようなこういうようなアプローチもあります。そしてまたもう一つのやり方では、例えばその、世銀と一緒にアフリカにおいて、その新しい技術をどんどんその市場に持ってこようと、プールし引いてこようとしているわけでございます。例えばその太陽電池とか、これは小型、その今まで その使ってたろうそくとかパラフィン その明かりとか、あるいは今度小型その太陽電池がついているような機器で置き換えようとしているわけでございます。つまり我々は多くの金融機関、多様な金融機関と一緒に協力しているわけでございます。例えばその年金基金とも仕事しているわけでございます。こうやって多くの方たちの資産が別な形に別の地域において活用させてもらうということであります。ですのでこういうような、ただその金融投資として見るだけではなく、やっぱりその社会的なその意味、意義というのもあるような投資というようなそのファイナンススキームというのが出てきております。ありがとうございます。お二人に ADB とそれから IFC の観点からちょっと伺いたいと思うんですけれども、ちょうど今この時期、昨日の月曜日からジュネーブの方で移行委員会、緑の気候基金という、去年の12月にカンクンでの国連の温暖化交渉で合意されたグリーンクライメットファンド
のトランジショナルコミッティが3回目の会合をしておりますけれども、今のところ中身についてはまだこれからいろいろと詰めていくところがある、わからないことが多いわけですが、その中でお二人の方のから見てご覧になって、どういうようなところでこの新しい基金の役割を期待するのか、とりわけ自然エネルギーの観点に関してから既存の機関でギャップがあるところがあるのかどうか、そういったところをちょっと教えていただければと思います。そうですね、 ADB、 そしてまた他の開発銀行でございますが、我々はどちらかというと、このグリーンクライメートファンド、この毎日の日々の仕事といいますか、作業に関わっているわけなんです。そしてまたこのまた協議会が構成されているわけなんですが、このメンバー国との交渉を行うということを実施しているわけなんですが、このファンドでございますが、これはあくまでもこれはドナー国のコミットメントに基づいて行われて作られるわけです。100億ドルが、それが2020年までに1000億ドルまでに増やそうというようなことでございます。だからそれを効果的にどのような基準でもって確実にするかということでありますが、これやはり税金を使うと、そしてまたそれが他の国々で使われるわけですから、やはり人々の期待というのは上がるわけでございます。で、私にとりましてはこれただ単にお金の問題じゃないと思うんです。やはりこのコペンハーゲン合意に関しましては、他の例えば技術的な基準というものも含まれておりまして、それも重要なんです。ですからただお金だけで全て済むものじゃない。から CDM がうまくいかないとなったときに、例えば97年京都議定書が話し合われ、そしてまたその時点で技術的なことには全く進歩が見られなかったわけなんです。ですからこの技術、そしてまたこのファンド、大規模なファンド両方が動かなければならないわけです。で、初期の開発をでもってそれを跳躍させて、そしてそれをまたこのローカルファンドにして、そしてさまざまな環境問題に対して取り組むということでございます。でもこのただお金があればいいということではなくて、技術的な基準メカニズムも非常に重要だと考えるわけなんです。ですから技術を導入する人たちがいると、そしてまた資金も必要と、両方が一緒に行わなければならないと思います。私の方でコメントを付け加えということです。私はそのプライベートセクターのファイナンシングをよく見ているわけでございますので、もうちょっとファンドができる前に、そしてまたどういうようなその原則で動くのかということを分かった上で、プライベートファイナンスができるかどうかということを考えなきゃいけないと思います。やっぱり我々の持っているその商品、普及商品が使えるかどうかというのはちょっと様子を見ないと分からない。今リクエリティの問題ではないと思うんでございます。それより多くのプロジェクトへのアクセスが足りるかどうかあるかということでございます。非常に魅力的なリターン、そしてまた、我々がファイナンスできるような、その適切なその条件があるかどうかということを確認しなきゃいけないと、あります。我々そのデッドサービスのカバレージレーションも見なきゃいけませんし、そしてクレジットの信用度も見なきゃいけないません。いろんなことを見なきゃいけないわけでございます。そのプロジェクトファイナンスをするかどうかというのを決める前に、我々ですので基本的にはそのコマーシャルの商業用、のその市場を見て、そしてグリーンファンドができたときに、そうやってなんか補完的な役割を果たすのかどうかということを見るか見た上で決めなきゃいけないと思います。我々はどういう、いろいろギャップが生じたら、それは我々が埋められるかどうかというのを考えなきゃいけないと思います。そのグリーンクライメートファンドに関しましては、これはどのようにその、お金がどうやってファイナンスできるのか、ということが大きな質問だと思います。これはプライベートセクターが、その参加すべきなのか、それともやっぱりその、公的資金だけで賄うべきなのか、つまりこれは大きなその、財政赤字があるわけでございますが、全世界におきまして。ですので、そうしたらこのお金だけは、お金はその途上国だけで、先進国だけで賄えるかという大きな質問が出てくるのではないかと思います。
そしてまたプロジェクトに関しましてどういうような基準を設けるべきなのか、誰がどうそういうお金をもらうべきなのか、などということに関しましてはまだまだいろいろ道の部分があるかと思います。ありがとうございます。他にだいぶ時間なくなって最後クイッククエスチョンの一つ。Yes, thank you. Well, I'd like to make a comment on that. はい、私はコメントをさせていただきたいと思います。World of Energy Association の問題でございます。まあ、我々すぐに提案しております。いくつかの新しいメカニズムを提案しております。我々がこのファンドのお金がまあちゃんと揃ったところにどういうふうに使うべきなのかということを我々提案しているわけですが、今までの話の中に出てきたものと沿っているものだと思うのでございますが、 CDM に関しましてはまあ不十分である、特にその途上国においては不十分であるということが明らかでございます。そしてまだ残っている問題といたしましては、やっぱりその投資家があんまりそういうような途上国においてその投資において信頼を持てない、まあ、安心感を持てないということであります。まあ、どういうメカニズムがうまくいくのかというのはある程度分かっているわけですが、日本では FIT の話もしているわけでございますので、まあ、ですので我々の提案の一つにはその、このようなファンドを使いましてグローバルの FIT、フィーディングタリフの制度を設けるということであります。それによって大きなその、プライベートな投資も、可能になるかと思います。つまり、こういうような大きな投資が実現するようになりましたら、それによって信頼性が高まるということでございます。ドイツではゲットフィットというのがキャッチフレーズがあるわけでございますが、それに関連している人たちもこの部屋にいらっしゃるかと思うんですが、つまりそのギャップを埋めることができるのではないかと思います。つまり一方ではまだまだ大きなその途上国において大きなそのニードがあるわけでございます。そしてまた一方ではその投資家が安心して投資できるような環境が必要であります。でグリッドに接続するということにおきましては、どういうようなそのインストラメントがうまくいくかどうかというのはある程度分かっているわけでございますので、まあオフグリッドのソリューションも国によっては考えるべきなのかもしれません。また補助金、マイクロスキームも考えなきゃいけないかと思います。まあいろんな提案があるわけでございます。コメントありがとうございます。You have some comments? Whisper? No? All right. Okay. じゃあそれでは、次にじゃあワールドエコノミックフォーラムのブスパの方に流れていきまして、その後チャタムハウスのベニスという形でまた、ファイナンスの話を広げていきたいと思います。じゃあブスパお願いします。Thank you. ありがとうございます。日本エネルギー財団、今回 WF にもご招聘状をいただきましてありがとうございます。 ADB もいます。貸し出すお金は私ども残念ながらありませんけれども、私どもは NPO でありますということで、民間企業と著しい関係があります。1000社ぐらいが私どものフォーラムのパートカンパニーパートナーとしての構成となっています。まあ、私どものイニシアティブの一つありますけれども、私どもが関わっているものとしてグリーンインベスティングというのがあります。いろいろなクラス、まあ、ベンチャーカピタル、エクイティ、そしてまた機関投資家、そしてまたマルチラテラルの開発銀行などとエネルギーの業界、まあ、ディベロッパーだったり製造者だったり、どうやったら民間の資本をクリーンエネルギーのセクターに取り込めるかといったような試みをしています。そして有力な投資における諸幣が何かを見ています。主力のインベスターとこういったプロジェクトをやっています。コマーシャルバンクですとか ADB、ダイワシーなどとやっています。でフィードバックの一つとして一つ重要な点が挙げられると思います。ここから出てきたものといたしましては、やはりグローバルな経済をローカーボンに切り替えていくということが緊急性を有していると、いろんな理由からそれがあるということが認知されていると思います。それには大きな投資が必要であるということであります。でこのような編成をする際にはいろんなものが必要になってくるであるわけです。そして専門家の多くは年間5000億ドルぐらいがクリーンエネルギーの投資に必要である、これ2020年まで必要であるというふうに考えています。 CO2 濃度 450ppm にとどめるということで必要であるというふうに考えています。でスティーブが言ったように2010年におきましては240ビリオンドルぐらいがクリーンエネルギーに投資されています。しかしながら大半のお金というのは政府から来ています。
まあ、いろんなタリフという形であれば助成金という形で出ているわけであります。で、私どもこのパブリックマニーというのが、まあ、ある程度限られているということであります。で、ここでの課題としては投資家たちに聞いているのが、どうやれば民間投資がクリーンエネルギーもっと動員できないかどうか、なんとか早く動員したいと思うわけです。どうやってパブリックマニーからこの民間資本を引きつけられるかということを、まあ、難しい問題としてあるわけでありますが、それを考えているわけであります。で、一つの事例でありますが、解決策の一つと考えられるものとしてグリーンベスティングプロジェクトの中におきまして、私どもいくつかのプロジェクトを世界中のものを見ています。そしてベストプラクティスを導入しようとしています。キーチャレンジも確認しようとしています。で、それ以外にも、リニューブルエネルギーサリーと呼んでいる南アフリカのもので、インドのソーラーミッションなどがあります。インドのナショナルソーラーミッションを例として挙げていきたいと思います。まあ、ベストプラクティスなどをちょっと取り上げてみたいと思います。グリさん詳しいと思います。プロセスって詳しいと思います。 ADB もよく知っていると思います。まあ、内容でありますが簡単に申し上げたいと思います。2008年におきましてインド政府はこういった、まあ、希望20ギガワットのソーラーを2022までに達成したいということでした。非常に野心的な内容でありました。2010年3月におきましてインドは14メガワットのインストールキャパシティしかないということを考えますと、かなり野心的であるわけです。14から20までどういくのか、10年でどうやってやるのかということがあるわけです。プロジェクトでありますが3つの層に分かれています。第1層というのが2013年までインド政府といたしましては1から1.2ギガワット、2017年までには4から10ギガワット、そしてまた2022までには20ギガワットにしたいということであります。ですから非常にチャレンジングな内容となっています。で、まあ、どれぐらいの投資が必要か、スケールアップに必要かということは想像つくかと思います。では政府は何をしているのかということでありますが、まあ内容をお伝えいたしますと、2011年6月の段階で、数ヶ月前の話になりますが、600メガワットぐらいのアロケーションが開発に提供されています。100メガワットをソーラー PV に、残りが CSP 向きとなっています。いくつかの鍵があると思うんですが、ベストプラクティスでインド政府が掲げたものがあります。まず最初に政府はペイメントギャランティースキーム、ペイメントギャランティースキームをデベロッパーに提供しています。そして1億800万ドル相当であります。そうしますとコマーシャルバンクセクターが目覚めたと言えます。こういった展開の後、コマーシャルバンクといたしましても10億ドルぐらいを合わせて融資して出しています。別の銀行が7500万ドルをソーラープロジェクト、そしてまた5億ドルぐらいをパイプラインのソーラープロジェクトに振り向けています。ですから、ここで言わんとしていることは、民間部門、そしてまた公的部門、公的部門は重要な役割を果たしていかなくてはならないと思います。で、非常に強いシグナルを投資家コミュニティに提供できると思います。で、非常に政府の方ではっきりとした信憑性の高い枠組みがあればお金が追ってくると思います。インドのソーラーミッションプロジェクトで、まあ、そういった傾向があったということであります。で、投資のコミュニティの視点から見ますと、すべて必要なものがあれば、政策があるということであれば、お金が後からついてくるということだと思います。 Well, thank you very much. ありがとうございます。チャタムハウスはご存じない方がいらっしゃるかと思いますが、これは英国王立国際問題研究所です。世界経済フォーラムと言いますと、と比べまして我々は本当に NPO でございます。さて、マーク・シナイダーが先ほど申し上げましたけれども、やはり私たち等にとりましては、これはイノベーション、そしてまた産業開発という観点から考えた方がいいと思います。そしてまた、いろいろな教訓を多くのスタディから実施するということも必要でしょう。そしてまた6つのクリーンエネルギーの部門がありました。そしてまたこの6万のパテントを考慮する、あるいは数えるといいましょうか、そういったことをしなければいけないというのは大変なことでございました。でも多くの研
研究と同様に一つの質問に集約されると思うんです。そしてまたそれに対する答えというのはさまざまあると思うんですが、ほとんどの方にとって驚くべきことはないと思うんですけれども、やはり、まあ、クリーンコールという技術、そしてまたこの炭素隔離キャーボンクリーナーですね、クリーナーコール、クリーンコール、そしてまたカーボンキャプチャー、そして CCS、 そしてまたバイオマスといったものに集約されると思うんですが、6つの技術でもって、これは19年、そしてまた30年、これ30年ぐらいかかって、やはり大量にこの使われるようになると思います。24年、そうですね、19年から30年、まあ、平均して24年なんですけれども、それぐらいかかるだろうと思われます。我々やらなければいけないことと言いますと、これはシナリオさんが先ほどおっしゃいましたように、やはり我々はイノベーションしなければいけないと、そしてまたこの政策につきましても、このヨーロッパの FIT がこれ90年代に導入されたわけなんですが、それでまたイノベーションが進み、そしてまたこれによって非常に大きくこのイノベーションが進んだというわけなんです。ですからこのように世界は相互依存していると、つまり一つの国がこの政策を作ると、そしてそれがグローバルな形で非常に大きな発明的な展開をするということがあるでしょう。中国、インドが今や追いつこうとしております。 OECD 諸国が持っているパテント、例えばドイツ、日本、アメリカが持っているパテントに、これはセクター別というよりはサブセクターで眺めておりますけれども、こういった何百といった部門があるわけなんですが、中国、台湾の企業が大体10から20といった、ランキングですが、それほど市場についての、知識が あるというわけではないのかもしれませんが、追いつこうとしていると。そしてまた R&D がこれはコラボレーションの成果が起こっているというものはほとんどありません。わずか 2% です。ジョイントパテントですね、ほとんどの場合は。でもとにかく途上国、そしてまた先進国の間の協力というのは非常に少ないと。そしてまたおそらく皆さんがご存知のことだと思いますが、しかしながら我々にとりましては非常に新しいことということなんですが、これは経済部門のロジックとでも言うべきものだと思います。そして道路、自動車、そしてまた宇宙工学などの分野についてで起こっていることなんですが、これデニスさんがおっしゃったことにつながるんですが、やはりこのファイナンシングによってこの技術の変革につながっていないということであります。これはやはりこの競争力、競争的なこのファンディングの道を我々は辿っているわけなんです。そしてまた家族のものがまた出てくるとなった場合に、やはり公共部門での投資がされるとなりますと、やはり世界中で使われるような技術に対して投資がされて、そしてみんなが裕福になるということが必要でしょう。ですから標準化、例えば GSM の運転が運用が標準化されるとなりますと、これ非常に、これは Google などを使ってでもそうですが、非常に大きなお金が得られることでしょう。そしてまたこのようなプロジェクトに対するファイナンシングによって、全ていろいろな形でこの価値を創造するということができると思います。そしてまた発明もすることができると。で、最後に申し上げたいんですけれども、これはイノベーション、そしてまた産業開発、革命ということについてインスピレーションいたわけなんですが、パテントを持つ非常にたくさんの会社があるわけなんですが、非常に炭素の排出が高い会社が日本、アメリカに多いわけなんです。ただ、製品だけじゃなくて、多くの企業がどうしても再生可能エネルギーに関心を持っているわけなんですが、そしてこの炭素を隔離する、ということも行おうとしているわけなんです。政府、そしてまた世界経済フォーラムがファシリテーターの役割を果たすことになっているわけなんですが、やはりこのような非常に炭素排出量の高い企業のこのア
セットをどうするかと、そしてもっとさらにスマートなファイナンシングをこれから将来的に作っていくということが必要でありましょう。ありがとうございました。それでは質問とインタラクティブ受け付けたいと思います。ご質問等ございますでしょうか。それでは、このまま続いて、足立さんと、続いてやらせていただいて、その後にまた質問を一緒に受け付けたいと思います。じゃあそれでは、どちらからお願いします。レスポンサビリティの足立でございます。今日はこの再生可能エネルギー、自然エネルギーのですね、ファイナンスというセッションなんですけれども、実は私は全然両方ともですね、専門ではないんですね。で、今日ちょっとここにタイトル書いておりますけどですね、私もともとというか一番専門は生物多様性、バイオダイバーシティというものなんですけども、なんでそんなのがいるのか、ここにいるんだということで皆さん多分不思議に思われる方もいらっしゃると思うんですけども、私自身もちょっと不思議なんですけども、ただ多分それはですね、主催者の方がですね、この多様性、ダイバーシティっていうのはやはり一つのキーワードにしなきゃいけないっていう、多分きっとそういう心なのかなと思ってですね、そういう観点で少しお話をしたいと思っています。で、次のスライドお願いできますでしょうか。で、日本の方はよくご存知だと思うんですけれども、もう前の政権になっちゃいましたけれども、鳩山政権の時にですね、日本で新しい公共の円卓会議というのができました。で、そこでいろんな話もされました。あるいはですね、最近この PPP という言葉ですね、パブリック・プライベート・パートナーズとかですね、パートナーシップとかですね、あるいは CSR っていうのがですね、いろんなところで言われるようになっております。あるいは公的な資金のところでもですね、革新的な資金メカニズムということがですね、言われております。で、これなんでこういうことが最近言われるようになってきたのかなっていうのを一つ考えるとですね、やはりこれは多くの場合ですね、政府が出す、あるいは公的な部分が出すお金だけではですね、あるいはその力だけではもう足りないんじゃないかなと。これはやはり民間がもっと力を出す、あるいは民間のお金も使っていくということが非常に求められてきているという、そういうきっと時代背景なのかなというふうに私は理解しております。で、次のスライドをお願いしたいんですけれども、で、私が普段やっている生物多様性、特にその生物多様性を保全するというところでもですね、やはり同じような問題があります。で、生物多様性の保全においてはですね、これ当然お金が必要なんですね。で、ただそこではですね、このエネルギーと非常に違うのはですね、そこにいくらお金を投じてもですね、一般的には儲からないわけです。その黒字になるか赤字になるかどころかですね、基本的には赤字だというふうに今までずっと伝統的に考えられてきたんですね。ですからこれは公的な官の仕事であったりとかですね、あるいは公的なお金を使うしかない。あるいは民間のお金であればですね、これは寄付金に頼るしかないと。それが伝統的な考え方だったんです。で、ただこの近年ですね、そこにもっとそうではなくてですね、さまざまな資金メカニズムを導入する、そういうことによってこの問題もっと解決できるんじゃないかという機運が随分高まってまいりました。で、今ここにいくつか代表的なものを書いておりますけれども、実はこのうちいくつかはですね、エネルギーの分野ではもうかなり普及しているというかですね、その分野から生物多様性の分野でも借りているものがあります。で、例えばどういうものがありますか、あるかというと、1つ2番目 の、 排出権取引に当たるようなものですね。で、排出権取引に当たるようなものを実はこれ生物多様性の保全という部分でもやってるわけですね。あるいは認証システムですね。これもグリーン電力みたいになると思います。で、こういったものを使うことによってですね、今まで見えなかったもの、あるいはですね、外部不経済と呼ばれたようなもの、これに価値をつけてですね、で、そこにお金を持ってくるというような、そういうやり方が出てきたわけですね。で、最後のスライドをちょっと出していきたいんですけれども、あともう一つはですね、その生物の世界を見てみると、生態系というのを見てみるとですね、ここ実は非常にいくつか私たちが参考にできるような、ルールというかですね、原理というのがあるんじゃないかと思います。で、何しろですね、私たちよく持続可能にしよう、持続可能なエネルギーなんて言いますけれども、生物のシステムというのはですね、38億年続いてきているんですね。で、非常にそういう意味では持続可能なわけです。
でそこで、まあ、3つだけちょっと今その大きな原則というのを書いてみたんですけども、1つはですね、やはり分散化させるということなんですね。1つに集中させないで分散化させるということですね。なるべくそのリダンダンスを持たせるということですね。あともう1つはこれちょっと似てますけれども、多様性を持たせるということなんですね。で、まあ、分散というのはどちらかというと量的なものだったのに比べてですね、この多様性というのはより質の部分だと思います。そして最後はですね、まあ自律的にやるということですね。あまり他に頼らずにやると。でおそらくこれはエネルギーに関して言うとですね、今みんなこの方向に向いてるんじゃないかと思います。で分散化エネルギー、あるいはまあその地域でのローカルな自立したエネルギー、あるいはですね、そのエネルギーを多様化すると。でただその多様化したですね、あるいは多様化しつつあるエネルギーを、まあファイナンスの方はどうなのかなと。でファイナンスに関しても、まあ、すでに、まあ、今日はいろいろ多様なメカニズムというかですね、多様なファイナンスのソースが紹介されてきたわけですけれども、やはりここもうちょっとですね、このやっぱ多様化っていう部分を頑張ってみてもいいのかなと。で、まあ、実は日本の場合にはその311、まあ、今日ずっといろんなところで出てきた311でですね、非常に大きな被害を受けました。でこれエネルギー以外のところでも受けた被害を受けたわけですけど、やはりその一つの理由っていうのがですね、このやはり過度に集中した部分っていうのがあったと思うんですね。でそれをどういうふうに、まあ、金融においてもですね、これが効率的だから、まあ、このやり方でこうバッとやってしまうということではなくてですね、それを、まあ、保険の意味も込めてですね、分散化させるっていう、まあ、そういうことを、まあ、多分ファイナンスの部分でもですね、していただけると結構役に立つのかなというふうに思っています。続けてお願いします。はい、大和総研川口と申します。今日はお招きいただきましてありがとうございます。事務局の方から何をすればいいのかなってメールをしたら、後で指示を出しますという連絡が来て、その後何もなく今日を迎えてしまったので、スライドがございません。すみません。今までのお話の中でですね、どうやってその金融商品を作っていくのかなっていうような、どっちかというとそちらの方が多かったようなので、どちらかというと投資家のニーズということから、ちょっとお話をさせていただこうかと思っています。私は社会的責任投資という分野で、日本では NPO もやってますし、大和総研というところで、まあ業務でもやってきているんですけれども、今の足立さんのお話にダイバーシティというのがあったんですけれど、一体どういうプロジェクトにどういう種類のタイプの投資家のどういうお金をつけていけばいいのかなということを考え、もう少し丁寧に考える段階に来たのかと。で社会的責任投資というのはその収益性はそこそこだけど、それが社会にいい影響を与えるような形に投資をしたいという投資家が、まあ、これアメリカを中心にもう100年近く前からいるわけですけれども、今まではどちらかというと日本でいうとエコファンドとか上場株の投資をする判断基準として、その企業がのエコの対応をどう見るかというような観点だったので、実際に投資家のお金がそのエコプロジェクトに行くというプロジェクトファイナンスのようなものではなかった。ただそれはある程度受け入れられていて、その投資家のお金を出す方の気分としては環境にも配慮しているし、まあ、収益もある程度というところになら投資をしてもいいよということがあったわけなんですが、実際にプロジェクトで自分のお金がそこの、その再生可能エネルギーにダイレクトに行くわけではないというようなところがあるわけで、なかなかそういう面では、広がりづらいというところもありました。で、今日の話を聞いていて、いかにこの、再生可能エネルギーのプロジェクトがプロフィタブルであるかということを納得してもらえばファイナンスはついてくるというところはあるんですけれども、そのプロフィタブルというと、プロフィタブルであるかどうかということと、その社会性というものをもう少しくっつけてみせる形で、より広い投資家にアピールする機会というのもあるのではないのかなと。それから、ADB と FC の方のお話がありましたけれども、当社大和証券グループではインパクトインベストメントという形で、より社会にインパクトを与える投資をしようということで、例えばその、世銀ですとか、その子どもの学校を作るためのお金を調達するので、それに対して債券を発行するののお手伝いをして日本で販売をすると、で子どもにワクチンを打つというような目的のためにファイナンスをするというようなことで、日本の個人投資家向けにそういう外債をお売りしているということをやっているんですが、結構そうやって自分の出したお金がワクチンになるのねっていうことが分かると、非常にその関心を持って投資をしてくれる人が多いということがあります。で先ほどからまあこういう開発銀行のお話があって、それは一体自分
たちはどこへ投資をするかということなんですけど、その背後には、まあ、日本の個人投資家などがそういうあの再生可能エネルギーに自分のお金が行くんだったらいいわねって言って投資をしているというような、そういう流れも片やあるということでして、で、何が言いたいかと言いますと、その個人のお金、日本には1400兆円あるという話が堀さんからもありましたけれども、それをいかに魅力的にあの流してくるかと。で、今日本に1400兆円ある個人のお金は金利がなんか全くないような銀行預金に集まっているという実態があってですね、これだけ世の中に立っていいことになるはずのプロジェクトがあっても、それが、動かないという状況があります。で、それは一つにはその個人があの安心してというか、ある程度魅力を感じて投資をできるその投資対象というか、その手段がなかなか開発されていないということがあるんですけど、あの先ほど言いましたインパクトインベストメントなんていうのは非常にその個人投資家でも受けがしやすい。で、あの外債なのでその金利が一定であるというようなこととか、まあ、いくつかそのあのリスクは低いよというようなことがあって、受けるわけですけれども、そういったもの、それからあの飯田さんのところでやられているあの市民風車のようなものというのも個人の人気はあるんですけれども、まあ、金額としては極めて小さいということがある。ですからその個人のそのなんていうのかな、あの川の上流の本当に細い川で、まあ、一滴二滴、集めてきてちっちゃな川にする部分と対岸にする部分と、そういったいくつもの種類のお金のフローというものを微妙に見つけてですね、あの水力でも小水力という話があって、ちっちゃい流れのお金をうまく使うところ、対岸に作るところ、こういったものがあるので、それをこうある程度マッピングというか地図化して、でどういう投資家がどこにお金を出すかと、そういった、視点であの今後あのファイナンスをこの財団で考えていただければというふうに思っております。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ、ブスパバニス、アタチさんと含めて、ここでまとめて質問を受けたいと思います。質問等ございましたら挙手お願いします。If you mix carbon trading or offsetting or credits or whatever you call it.まあ、先ほどの話でありますが、このいろいろあの、まあ、混合させると、まあ、そういう、例えばカーボントレーディング、まあ、いろいろな形で組み合わせるということで世界が変わるということでございましたけれども、もしそのことについて、例えばプロジェクトについてこの民間の参画についてお話を伺いたいんですが、まあ、非常にまあ多額のまあ資金が必要だということでありますけれども、そしてまたこの資金が必要でありながら、そしてまたプロジェクトのこの技術ということも必要だということになりましたときに、どこでその資金でもって開発をするのか、そしてまたそれをどのように持続可能に実現させるのかということを考えなければいないんですが、しかしながら補助金があると、すでにある、例えばガス価格、あるいはこの石油価格において、すでに資金調達ができているというものがあるとなった場合には、やはりこの化石燃料からこの自然エネルギーに変えるということは非常に難しいんじゃないかと。つまり低コストの例えば石油が自分の手から離れてしまうということですから、一つの補助金のプログラムから次の補助金のプログラムに行く間に一体何が発生するのか、例えばこの開発に自分はどのように関与しているのかということにつきまして、つまりお金を使うというこの資金を調達するこの力というものがあると思うんですけれども、この質問というのは適切じゃないかもしれませんが、マイクは入っておりません。お答えするのは非常に難しいと思います。妥当なこの投資環境は何なのか、なかなか分からないと思います。で、考え方の一つとして、まあ、専門家の方の何人かと話をしてまいりましたが、化石燃料の投資再生可能に移るというのは両方のセクターともかなり助成金を受けていますので、それほど差がないわけであります。で、化石燃料の領域におきましては ROI が高いということです。再生可能エネルギーの場合にはテクノロジーはまだ立証されていない、その他のものと比べてないテクノロジーリスクというのはまだ高い、ポリシーリスクも高いという状況があります。
どうやって実際正しい投資をするのかということになるわけでありますが、投資 の視点から見ますと、かなりの教育啓蒙活動が必要になってくると思います。で、国内銀行特に必要とすると思います。再生可能投資が伸びるためにはローカルペイヤーがやはり関わってこなくてはならないと思います。で、これがまあ国内の保有ということになるわけです。で、なかなかそのキャパがないところもあります。そういった領域に投資をするノリジキャップがまだあると思います。ですから ADB、AFC などが関われるところではないかと思います。その技術的な支援が提供できるのではないかと思います。で、一つインドのソーラーミッションの例を挙げてみたいと思いますが、政府というのは教育プログラムを提供しています。そしてバンカーをスペインに連れて行って、そしてまた実際の事例を見てもらっています。 CSP 何をしているのか、ソーラー PV で何をしているのか、スペインで見てもらっています。ですから、やはり一般の人、バンカーだけでなく一般の人、投資家だけでなく一般の人にも教育も必要だと思います。コミュニティプログラムといたしましても、やはり一般の方に対する啓蒙活動をする、情報提供をする、どういった回収が期待できるのか、投資家としての役割は何なのかを伝えていく、どれぐらいのお金が関わっているのか、そういったものを伝えていく必要があると思います。Just one comment on that. 私の方からコメントよろしいでしょうか。まあ、先ほどの質問に対するコメントです。我々の組織におきましては、これは直接投資もありますけれども、諮問機関というものも備えております。例えばインドで現在行っていることなんですが、ナショナルソーラーミッション、これがこれグジャラート州で行っているわけなんですが、これはまさにソーラー PV のホットスポットと言っていいところだと思います。つまりこのプロジェクト開発のファイナンシングを行っているところ、そしてこの政府、グジャラート政府がこの例えば最初のこの屋上の PV プログラムを実施しているわけなんです。そして政府の建物だけではなく、さまざまな組織がコミュニティを巻き込んで実施しているものであります。ですから、いろんな例がすでにあるわけなんですね。そしてまたリュウさんはいろんな例を、他にも ADB の例を挙げてくださることができると思うんですけれども、このような連続性といったことを考えたときに、さまざまなこの発明があり、そしてまたどのような技術があり、取引がありということが言えると思うんです。そしてまたマイクロファイナンスにも非常に、そういった組織とも非常に深く関わっております。そしてやはりこの財政能力を個々人の消費者のレベルで助成しなければいけない、そういった人たちにクレジットを提供する、例えばこのそれぞれの世帯でのこの屋根に取り付けるソーラー PV、 それ太陽光システム、これを使って、そして最終的にはグリードにつないでいくということが行われるわけなんですが、このように連続性のスペクトルと考えていいものなんですけれども、それが簡単にはなかなか解決できないというものだと思います。私も質問でございます。スティーブさん向けかもしれません。他の方でも結構ございますが、先ほどのお答えを非常に興味深く聞いておりました。今までコストがそのコンテクストによっていろいろ変わるんだという話があったわけでございますが、今お話を聞いておりますと、コストはもっと高くなるリスクの話もいろいろ出たわけでございますが、一番聞きたいことは、その考え方を変えさせるためには何が必要なのでございますでしょうか。つまり言葉を変えるということじゃなくて、数字を、説得力のある数字をどうやってまとめるのでございますでしょうか。みんなそのやっぱり化石燃料の方が安い、よりやりリスクが低いというような今日のマインドセットをどうやって変えるのでしょうか。私思いますのは、誰か他の方もちょっと言ったんでございますが、その銀行家をスペインに連れてきましょう。スペインの商業銀行の人たちはずっとその自然エネルギーの分野にとどまったわけでございます。2008年に多くの人たちがその停滞したときにはずっとスペインの銀行は残ったわけでございます。少なくともその風力におきましては残ってたし、最近ではその中国とカナダも少し入ってきていると思いますが、まだ今ドイツの銀行、あるいはスペインの銀行が一番残っています。英国とか米国、そして日本の銀行はもともと初めから入ってなかったと思います。私が思いますのは、その商業銀行のセクターにおきましては、基本的にその OECD 諸国の中ではそのアングロサクソン系の銀行の方がすごく深く関わってたんじゃないかと思います。それが大きな問題ではなかったかと思います。一つですね、SROI という考え方を導入して、ソーシャルリターンオンインベストメントという考え方があるんですけれども、
みんなファイナンスだとリターンオンインベストメントしか考えないんですけど、そこにソーシャルリターンオンインベストメントで、先ほどダナが言ったようなその再生可能エネルギーでこういうことができるっていうような社会的な影響の部分をどう数値化していくかという話があって、それをそのリターンオンインベストメントとソーシャルリターンオンインベストメントを足して合わせて判断をしていくというようなことをし始めている人たちがいます。で、特にこういうふうな再生可能エネルギーなんかの場合は、そうしたソーシャルリターンオンインベストメントの価値判断をもっときちっと持ってて、それでこのリターンのインベストメント最低基準これだけいったら、あとはこちらのソーシャルリターンのインベストメントがどのぐらいあるのかとか、そういった複数の軸っていうものもこれから連れていかないと、そうやって単純なことですね、その石炭の方がいいからっていうようなことだけではなく、でそういうお金の方がいいという人たちは、例えばチャリティーだとか、労働組合の年金だとか、必ずそっちのお金の方がいいというような投資家というのがいると思うので、そういうところにはそういったそういうお金の、投資の仕方というものをよりプロモートしていくというのが重要かと思います。その再生可能エネルギーのテクノロジーリスクということをおっしゃいましたけどね、実際にやってるもんから見るとですね、確かに将来という面においてはまだまだあるんでしょうけどね、事業という観点からやはりそのロングタームの15年20年間の PPA パーパージャズアグリーメントがありね、それで燃料がまずフリーオブチャージだということにおいてね、非常にリスクがないんですね。ただ社会的その貢献度というのか SRI の観点からの利点とリターンの上において意外とリスクというのはね、やっぱないということはね、まあよく分かってないと思うんですよね。例えば風というのは明日は明日の風が吹くというふうによく言われるんですけども、やはりこの30年50年のそのデータがあってですね、見るとそんなにですねブレないんですね。当時私が始めた時でもプラスマイナス 7% とかね、要するに景気変動リスクに左右されないというのはね、最大の強みだと思うんですね。燃料がタダであるというのという観点からですね、まあ、そこはだからさっきおっしゃった SRI の観点からの社会的な意味価値づけと意義づけと、それからリスクが非常に少ないということをね、普通は大体コンピューターのリスクがあったりテクノロジーのリスクというのがあるんですけども、ロングターム20年15年のバイデン契約があるがゆえにですね、横に隣にですねコンピュータービッグコンピューターが来るとかテクノロジーが来てもね、関係ないと一言で言ってしまえばというのは、非常にその投資の観点から見たら特徴だと思いますね。こちらのキーワード、これはリスクに対する認識、リスクパーセプションというものじゃないかと思うんです。リニューアブル、そしてファッシル両方に当てはまることだと思います。つまりこのもちろんこのパーセプションといいましょうか、認識というのはこの化石燃料と、そしてまたこの RE のこの2つでは違うわけなんですけれども、このことについてやはりこの投資という観点からこのリスクについて把握することは重要でしょう。そしてソーシャルリターンオンインベストメント SROI でございますが、これはただ単にこの金融的な観点からだけじゃなくて、こういった社会的なソーシャル的なことを考えたいというのが重要だと思います。あえて言わせていただくならば、投資家が何を求めているかということなんです。つまりこのやはり社会をこの産業の政策に取り込んでいくということが必要でしょう。そしてまた今のこの RE に対するこの概念を変えていく、そしてそれによって例えば RE によって一体どれだけの職が創出できるのか、そしてまた GDP がどれだけ国において成長するのかということ、こういったことをに対して RE の部門が非常に、つまり経済に貢献できるんだということをこの投資家の観点から理解する必要があると思います。いいエネルギーだとみんな理解しております。しかしどれだけエネルギーを作るのにお金がかかるのかということはまた別の問題として考えなければいけないと思っております。ちょっと一つご提案をしたいと思うんですけど、やはりこの、リスクをどのくらいに
考えるのか、あるいは先ほどの、まあ、社会に対するインベストメントがどのくらいあるのか、どういうふうに評価するのかとなりますよね。でそういうことって、ね、やはりまだまだ全然見えてないんですよね。で価格っていうのはやはり値段って非常に強力なメッセージだと思います。で、まあ、大抵私たちはその価格を見てしまうとですね、それで全てが分かった気になってですね、まあ、それで投資するのかしないのか、あるいは、まあ、どちらを買うのかというようなことをですね、決めてしまうわけですね。でただやはりまず一つそこに代表されているものというのはですね、まだまだ非常に部分的なんだなということをですね、これをやっぱりもう一度きちんと共有しなきゃいけないと思うんですよね。でその中でやはり最低これからどういう要素はですね、その価格の中にですね、あるいはリスクの中にですね、組み込んでいかなきゃいけないのか。で例えば私先ほど政府再生のところでですね、その外部不経済性というのをどう取り入れていくかと同じいたしましたけども、これエネルギーに関しても必ずやはりあると思うんですよね。そういったものをですね、まあ、それぞれがまあ違う範囲で考えてですね、価格をつける、あるいはその判断をするということ で、 ですね、やはりこれはあんまりフェアではない、あるいは判断も誤ると思うんですね。ですからそこの部分を、まあ、今後もう少しですね、整理をしてですね、まあ、どこまで含めた形でですね、判断するのかという、そういう議論がやはりこの投資の前段階としてですね、必要なんじゃないかなと、まあ、そういう提案をしたいなというふうに思います。どれだけこの認識といいましょうか、パーセプションを変えるというのは難しいと思います。5年10年前にきちんとこのパーセプションを変えることができた国といいますと、OECD でまだ経済がうまくいっている国、そしてあるいはまあ OECD 外かもしれませんけれども、ドイツ、中国といった国でしょう。このRE のリスク、それがいい投資かどうかということ、これは前提条件であるというわけです。でどのように説得をすることができるのか、つまりヨーロッパで産業を作り出すとなった場合に、やはり一つしかないと、でその理由もちゃんとあると。ですから、まあ、他の地域の人たちをどのように説得することができるのかと、まあ、このように、まあ、ずっと永続的に使う、続くようなこのサイクル、我々のお金、それがどのように投資されて、そしてそれがどのように使われるのかというようなこと、こういったことにつきまして、この OECD はそうであり、そしてまたアメリカもそうですね、なかなか進まないと、オバマのキャンペーンが実施されているにもかかわらず、なかなかアメリカでは進んでいないといいましょうか、あまり聞こえてこない声でございます。あるいはこの数日間のディスカッションの中でも言及されていないと。どうしてこれだけ難しいのか、実際にやっている国を見たらどうかと思うんです。つまり、やっている国を見ることによって、より良いやり方が把握できるのではないかと思います。難しい問題なんで、なかなかきちんとした答えがないんですけど、じゃあ、very quickly。 Thank you very much。 ありがとうございます。マイク・シュナイダーと申します。私が、パネルのどなたかに聞きたいんでございますが、その、価格付け会社についてどう思いますでしょうか。彼たちは大きな役割を果たすわけでございます。つまりクレジットがどれくらい高くつくかということに関しまして大きな役割を果たすわけであります。彼たちは、私の理解が正しければ、彼たちの考えは非常にその短期的なロジックに固執するようになってきたと思います。長期的なリスクの分析におきましてはあまりもう力を入れてないという感じがします。私は S&P の、 その地域の担当者と話しておりますが、彼たちはその知性的なその観点からそういうものに興味を持っておりますけれど、しかしながらその短期的にしか物事を考えないようになっております。その彼たちはそのどういうような役割を果たしていると思いますでしょうか。そのリスクをその、そのパーセプションにおいて難しいですね、質問が。その価格付け会社というのは我々の多くの国々では彼たちは
いろんな評価があるわけでございます。そしてまた我々の関わっているそのプロジェクトにはあまり格付け会社と関係してないというところがあるわけでございます。でも例えばその風力のプロジェクトの一部がヨーロッパで格付け会社が関わったと思うのでございますが、例えばブリーズ取引、これは証券化というものでございます。既存のポートフォリオをウィンドファームの既存のポートフォリオの証券化ということだったと思うのでございますが、このようなポートフォリオの効果といいますでしょうか、いくつかのウィンドウ その資産を見渡すときには、格付け会社だけではなく長期なその機関投資家がどういうふうに見るのかという大きな問題が出てくるわけでございます。つまりこういうような大きなその決定がいずれ下されるわけなんでございますが、それはその格付け会社だけがいろいろ大きな役割を果たしているという感じは私はしないんでございます。彼たちがその問題大きな問題ではないと思います。もっと深いいろんな問題があると思います。やっぱり金融機関の方ではやっぱりその再生エネルギーの技術はまだまだメインストリームではないという感じを自分しております。2ギガワットの、その風力発電容量が世界にあるのにもかかわらず、そういうような基本的な考えがあるわけでございます。非常にそのエキゾティックな、非常にそのよくわからない技術であるというふうに見られているのではないかという気がします。じゃあ私もちょっと言ってみます。これはオンレコードですね。オフレコードじゃないですよね。と申しますのは、我々の金融システムとそのキャッシュを出すその構造っていうのは非常に深く関わりがあるわけでございます。つまり今度の後に我々が分かったことは、年金基金に行った6ポンドのうち1ポンドは全部 BP から来てたというのが分かったわけでございます。つまり再生エネルギーがこのようなキャッシュをその生成することができるかどうかということなんでございますが、あるいは他の金融システムを構築するべきなのかということだと思うのでございますが、私は本当に素人なんでございますが、ただ普通のニュースを読んでいるものといたしましては、そのこういうような会社が多くのキャッシュを提供してくれているわけでございますので、その代替エネルギーの分野におきましては、やっぱりその他のその資金をその獲得するのには非常に難しいのではないかと思います。非常に尽きない難しい問題と思いますので、よく考えていきたいと思います。残念ながらちょっと時間になりましたので、一回ここで切りたいと思いますけど、コーヒーブレイクの間もみんなこの辺にいますので、引き続きご質問等個別にしていただければと思います。ファイナンス非常に大きなテーマですけれども、だいぶいろいろな角度からいろんな意見を聞くことができて、これを踏まえてちょっとまた明日の、クロージングの方で、この自然エネルギー財団の役割、その中でのファイナンスの役割ということをまた皆さんからご意見なりいただきながらディベロップさせていただければと思います。どうもありがとうございました。